くんは帰らないの？下校時刻も近くなって、ひなとあや、かの先輩が片付けを始める頃、俺はまだパソコンを触っていた。もうちょっとやってくる。区切りがすごく悪い。普段描いてる絵と感覚が違って、休み時とかうまくつかめない。頭の中で積み上げたものを保存できないというか、ここで一区切りまでやってしまわないと覚えたものを忘れそうだった。あまり根を詰めたらダメよ。あんま分かってますってば。自分の PC をいじっているアン先輩も中断できそうな様子じゃなくて、菅野先輩をちらりと見ただけで作業に戻る。それじゃあお先。俺と先輩を残して3人は帰っていく。その後も俺たちはしばらく自分の作業に没頭していた。そういやマジさん、一日寝てたら元気になったってメッセージ来てたぞ。不意に先輩が自分の作業を続けたまま口を開いた。ああ、それはよかった。本人が気づいてない病気じゃなければですけど。俺は一度集中が途切れてみると目がチカチカして思わず目頭を押さえてしまう。大丈夫じゃないかな。そろそろオーナーも帰ってくるし、その親戚っていう人もシフト入るらしいから負担も減るだろう。自分で店やるって大変なんでしょうね。オーナーの代わりに連勤してたマジさんだけど、飲食店の経営って大変だなと改めて思う。さてと、そろそろいい時間ですかね。先輩は帰らないんですか？俺はもうちょっと続けたいけれど、目がしばしばしてこれ以上はやめた方がいい気がしていた。どうしようかな。帰るなら送りますし、寝るならちゃんと帰って寝た方がいいと思うんですけど。分かってるんだけどさ。先輩は帰る気があまりないみたいだけど、できれば帰る習慣はつけた方がいいと思う。俺ちょっと飲み物を買ってきますから、先輩もちゃんと休憩も挟んでくださいね。何も返事をするアン先輩を残して自動販売機まで向かう。最近は暖かくなってきたとはいえ、日が暮れると普通に冷える。風が冷たい。作業に使っている部屋、一応エアコンもあるんだけど、部屋そのものが広いし寝泊まりに向いてるとは思わない。それに先輩もせっかく服装もちゃんとしてきたんだし、前みたいに寝泊まりしてヨレヨレになるのも少し思うところはある。ずっと何か作ってたい気持ちはわかるんだけど、ただ昨日のマジさんを見てやっぱり体調に無理が来るタイミングっていうのはあるって昨日思い出した。おせっかいかもしれないけれど、学校での寝泊まりは減らした方がいいんじゃないか。なんてことを考えながら帰ってくると、先輩の気配がなかった。帰るなら俺にメッセージくらいくれるだろうし、もしかしてトイレか何かか？そう思ったんだけども。少し覗き込んでみると、自分のスペースに寝袋を広げてもそもそと転がっている先輩を見つけた。もうすでに。先輩、何してるんですか？割と眠気が限界で、仮眠をしようかなって。ここでちょっと寝るくらいなら帰ってちゃんと寝ましょうよ。大丈夫、ちょっとだけだから。そういう先輩はかなり眠そうでうとうとしてるように見えた。俺はさすがに泊まり込むつもりはないし、そうすると先輩を置いていくことになる。俺そろそろ帰ろうかって思ってたんですけど。そっか。お前いつものことだから、鍵かけてってくれれば。先輩置いてったら朝まで寝そうなんですけど。かもしれない。それなら後輩も一緒に寝ればいいんじゃないか。俺寝袋も毛布もないですからね。ここにあるじゃないか。先輩が手を伸ばして鏡込んでいた俺を引っ張り込む。ちょっと待って先輩。寝袋といっても顔だけ出すようなものじゃなくて、
毛布と適当に合わせて転がってくるまるようなものだ。先輩に抱きしめられるまま、俺もその先輩の巣みたいになっている場所に飲み込まれる。はあ、うん、いい。後輩、このまま寝よう。自分を俺の抱き枕にするよなるように、俺の腕の中に収めると、満足げに体をすり寄せてくる。そんなことをされて我慢しきれず、俺は思わず先輩の足に手を這わせてしまう。くすぐったい。先輩の太ももは手のひらに吸い付くみたいだ。そのまま撫でていると、スカートの下に今はスパッツを履いていないことに気づいた。ちょっとレン、手の位置がかなり際どいんだけど。際どいどころか、あ、もう手が先輩の下着に当たっていた。ちょっとどこ触って。先輩を後ろから抱きしめると、腕の中が柔らかいし、いい匂いだし、もう我慢できない。レン、ちょっと熱いのが当たってる。誘ってきたのは先輩ですよ。自分でも我慢した方がいいのは分かっている。分かっているけれども、ここで我慢しきれなかった。またバイバイしちゃうかも。あ、ちょっと待て。すごい。先輩が手を伸ばして俺のものをズボンの上から撫でる。思わずそのまま俺はベルトを緩めて物を取り出してしまう。学校でエッチ禁止。もっと早く言っておくべきだった。ただいま。帰るところなんですけどね。これから、まあ、うん、禁止です。うん。あの後先輩に怒られて、こうして部屋に帰るのを送っていくことになった。容赦なく中にたっぷり出して、学校じゃシャワー浴びられないんだぞ。寝袋を精液で汚せないからって、脱がないで押し付けてきたのは先輩の方だったけれど、先に入れたのは俺だった。先輩にあんな風にくっついて我慢できるわけがないじゃないですか。うちが眠かったり酔ったりすると、そういうつもりなくても後輩に甘えるの知ってるだろ。俺だって二人とかじゃない限りは我慢できますけど、今日は二人っきりだったし、くっついてたし、先輩の匂いしかしないしで無理だった。正直こうして送っていた後、先輩の部屋にあげられたら、そこでまた襲わない自信がなかった。あんなになったらしょうがないじゃないですか。どんだけ自分が可愛いか自覚してください。付き合って気づいたけど、後輩って我慢しなきゃならないところはちゃんとするけど、しなくていいところは緩いよな。そうなんですかね。ともかく学校でエッチは今後絶対ダメ。うちがどれだけ好きだらけで二人っきりでもだ、わかったな。そっか。なんだその納得いかないって拗ねた顔。いや、約束できないんで、できないんだね。今回みたいなことになったら我慢できないだろうな。そう思っていたら先輩にローリキックをされたのだった。昨日は結局ちゃんと二人とも帰ったのね。次の日の昼休みになって、菅野先輩が嬉しそうに言うけれど、俺は一日経って罪悪感があった。池永くんはともかく、アンはまた泊まり込んで、生活リズムボロボロにシェアしないか心配だったんだけど。いや、ほら、ちゃんと帰って部屋で寝た方がいいじゃないですか。ちなみにアン先輩はまだ来てない。昼飯の支度をする俺をひなと綾が疑うような目で見てくる。そうしていると部屋の扉が開いた。おはようございます。おはようございます。あれ、明
先輩、またパーカーに戻したんですか？今日はちょっとちゃんとする気分になれなかったから。そう言ってひなではなく俺の方を機嫌悪そうに見てくる。レン君、何したの？アヤが何があったかだいたい確信している様子の冷たい目で俺を見る。いや、それはその、いいよ別に、うちも後輩に甘かっただけだから。でもちゃんとしとけば昨日みたいなことしないんだろ。スカートをつまんでアン先輩はスカートの下に短いスパッツを履いているのを見せてくる。レン君、学校ではどうかなって思うな。まあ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 冷たい目をするアン先輩とヒナ・アヤとは違って、肌をツヤツヤさせて機嫌の良さそうなカンノ先輩が間に入ってくる。池永くんも男の子なんだし、自分の彼女が隙のあるところを見たらいたずらくらいはしたくなるものでしょう。全く隠そうともしないエロ話への興味に何を言えばいいのかわからなくなる。そもそも二人きりで邪魔も入らないところに毛布や寝袋まであったら、ねえ。純子先輩は後輩の肩を持つんですね。そういえばこの人こういう人だったなという諦めに満ちた様子のアン先輩だって相手が彼女ですもの。そうじゃない時は池永くんはきちんと節度を守る男の子でしょ。彼女相手でも節度は守った方がいいと思うな。その辺レン君はどう思う？これからはちゃんと気をつけます。さすがに俺も一日経って反省してる。まあそうね。その返事を聞いて先輩が腕を組んだまま小さくため息をついて肩の力を抜く。でで、アン先輩はこれからまた元のスタイルに戻しちゃう感じなんです？はあ、後輩も反省してるみたいだし、それならまあいいけど、上着はクリーニングに出してきただけだから。レン君、アヤの冷たい視線となぜか嬉しそうな様子の菅野先輩。いや、汚したのは後輩じゃないから。あの上着前にしまうときにクリーニング出してなかったから。試しに着てみたらいけたので、改めてちゃんと着るためにクリーニングに出してきたとのことだった。後輩本当に反省してるんだな。してます。甘えてすみませんでした。ふんと、アン先輩は口を尖らせながらもひとまずはここまでということにしてくれる。純子先輩もいい加減ニコニコしすぎじゃないですかね。ああ、違うのよ。これは決して私がアンと池永くんのジョージを想像してニヤついてるだけじゃなくてね。だけじゃないってことはそれも理由なんですねひながアヤに比べれば同情的な目で俺の方を見る。きちんと池永くんがアンに甘えてることに安心してるし、アンもなんだかんだで年上らしい余裕も見せて頑張ってるのが本当にほっとして。ほろりと涙を見せる菅野先輩。そんな泣くほどですか？だってなんだかんだでちゃんと相手ともうまくやろうってしてるじゃない。あとレン君が甘えてるのも私たちから見たら珍しいかな。大抵相手を怒らせる前に引いちゃうか諦めるし。まあもっとも、アン先輩を怒らせた分の埋め合わせはちゃんとした方がいいと思うけど。分かってる、反省してる。先輩との約束もあるし、怒らせたのも悪かったと思ってるよ。うちも全然悪くなかったとは言わないし、これからちゃんとしてくれるならそれでいいんだけど。意味ありえな視線で先輩が俺の方を見る。後輩は割とうちに甘えてくるよな。甘えてますね。アンも甘えられたり、なんだかんだでちゃんと年上扱いされてるのが嬉しいのよね。そして意味深な視線で慈愛に満ちた笑みを浮かべる菅野先輩の方を直視できない。やっぱ彼氏彼女って難しいんだね。今まで知らなかったことが分かって、こんなんじゃなかったってなりかねないし。
とはいえ、私もアヤも誰かとお付き合いなんてしたことないんで、レン君には頑張れとしか言えないわけだけど。頑張るよ。うまくできるようにできるだけ頑張るよ。うまくいくかわからないけど、なんていつもみたいなことを言っていられない。つまり二人に必要なのは、友達や先輩後輩ではなくて、恋人同士としてお互いのことをよく知る時間ね。こういう時に純子先輩がもっともらしいこと言うの、ろくでもないこと言い出さないかって不安になるんですけど、それ聞いて大丈夫なやつです？大丈夫なやつよ。ここで引っかき回したいわけではないし、二人にはうまくいってほしいもの。大丈夫ではない提案をする時も自覚があって言ってるんだろうなと今更気づいてしまう。というわけで、アンも池永くんもデートらしいデートに出かけたことがなかったんじゃないかしら。ほう。彼氏のお部屋デートはデートに入りますか？付き合う前から一緒に映画見てたじゃない。この場合は恋人同士のお出かけの話ね。ああ、そういえばそういうの言ってなかったな。うちがもともとあんまりそういうこと考えてなかったのもあるけど。レン君、ちょっとがっつきすぎじゃないですか？言い訳をしていいですか？内容次第で言わなきゃよかったってならないといいね。一応言い訳をすることは認めてもらえるようだ。俺も先輩と遊びに行きたいと思ったんだけど、学校に泊まり込んで作業してたし、次のコンクールの作品ができるまで待ってたんだよ。うぐっと声を詰まらせ、気まずそうな顔をする先輩。ただ言って意識させるのも気を使わせるしなと思ってたから。はい、弁護人としては今の意見は割と真っ当なラインではないかと思います。弁護人になってくれるんだ。菅野先輩が弁護人だったのか。検察としてはそれでも結局イチャイチャするならどこかで行きたいという意図は伝えておくべきだったと。姉の方が後輩の罪を問いかけていくのか。裁判官、これはアンの方にも余裕を見せなかった問題があるかと思います。被告人ばかりに罪を問うのはどうかと。なんか始まってるけど、つまりレン君はアン先輩が OK ならデートに行きたいと。行きたいよ。アンはどうなの？コンクールの作品ができるまで池永君とお出かけする余裕もない？あー、いや、さすがにそんなことはないというか、言ってくれればそのくらい時間作ったよ。うちも、うちだってせっかく恋人になったんだし、デートとか行きたいなって思ってたし。何あの可愛い先輩。あや、私がアン先輩とデートしてきていい？はーい。検察の発言を認めておりません。裁判所まだ続いてたのか。はあ、じゃあどこ行きましょうか。純子先輩がめっちゃニヤついてるのが気になるけど、その辺はうちが行きたいところでいい？それはもちろん。うん、なら準備とかもうちがするから、今度一緒に遊びに行こう。照れながらそんな風に言う先輩に対し、ひなが限界を迎えて抱きしめようとするけれど、あやが抱えて遠ざけていく。ただ準備があるから、ちょっと後でもいいか？ええ、先輩の都合のいいようにしてください。楽しみにしてるんで、待ってるんで。先輩の準備ができたらデートができると思うと文句なんて全然ない。じゃあうち頑張るから。そんなに頑張らなくてもと言いかけたけれど、逆だったらやっぱり俺も頑張るだろうし、それなら素直に楽しみに待つことにした。それでアン、折り入って相談って何かしら？はい、じゃあ一旦ちょっと切りますかね。一旦ね、割と頑張って撮ってたので、まあそんなに長くはないんだけどね。いろいろねありましたので、短期間に2回ボボンと入っちゃったせいでね、
俺のなんだろう、メンタルの方、産地の方がちょっと削られたので一旦ここで休憩します。まあ、ここから多分デートパートが始まるんでしょうね。ちょっと楽しみですね。やっぱそうだよね。まあもちろんね、エッチなことはもちろんね、付き合ったらそらするんですけど、まあそれはともかくとして、やっぱデートはしたいよね。うん、まあデートがしたいというか、まあなんて言うんだろうな、イチャイチャしたいよね。てなわけで一旦ここでおしまいです。また次回もやっていきますので、ちょっとデートを楽しみに頑張りましょう。てなわけで今回もご視聴ありがとうございました。また次回もよろしくお願いします。てなわけでバイバイ。